こんにちは。こんにちは。三橋 TV のお時間です。この番組は月刊三橋会員の皆様のご支援によりお送りしております。キャスターは私高家の後三橋貴明です。三橋 TV は三橋貴明のブログ新世紀のビッグブラザーへのエントリーを取り上げ、視聴者の皆様に経済を学んでいただくという趣旨となっております。皆様ぜひともチャンネル登録をお願いいたします。はい、経営政治論ですけれども、はい、高討論第30回同居歴史時事第30回通りの子がリリースされまして、はい、今月は、高討論が31回、来月ですね、8月は31回が天武町の終焉、歴史時事がアレクサンドロス大王になります。はい、聞いたことあります？アレクサンドロス大王どこの人が知ってる？もともとですか？もともと、もともとだな、確かに、はい、広い世界をシェアしたからね。はい、どこですか？はい、まあ、マケドニア、ギリシャの北。うーん、まあ、一応ギリシャ文明の一部と言っていいんですけどもね。はい、なんかね、取り上げるの忘れてた。忘れてたね。忘れてた。ということで、ぜひアレクサンドロス大王をちょっと今回取り上げてみたいと思った次第でございます。はい、さあ、今日はですね、異色のゲストなんですけれども、はい、私はほら、よく、その政治家に影響を与えるためには、徒党を組んで、それで直接声を届けるべきだって言ってるじゃないですか。はい、はい、まあ、要は連携して立ち向かいって話なんですけど、はい、三橋経済塾の塾生さんの一部の方々がそれ実践してるんですよ。はい、というわけで、まあ、代表の方をちょっとお招きして、はい、いろいろ今までの成果とかですね、はい、状況についてお話を伺いたいと思った次第でございます。それではご紹介いただきましょう。はい、本日のゲストは三橋経済塾塾生の斉藤博樹さんです。はい、どうぞ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。斉藤さん、はい、YouTube もやってらっしゃるじゃないですか。そうですね、 YouTube チャンネルも一応、はい、気まぐれひろきチャンネルという名前で一応ちょっと YouTube 配信もやっております。気まぐれひろきチャンネル、かわいい、なんか、はい、気まぐれオレンジロードみたいな感じ。何ですかそれ。あ、知らないんだよ。ゾッとしてしまった。何ですか？あ、いいです、気にしないでください。でも文字通り本当に気まぐれでやって配信やってるだけなので、はい、あまり本格的な、ああいう松本さんのふみ安全研究所の、はいはい、本格的なチャンネルじゃないんですけども、まあ、気まぐれで。まあ、一応ここにURL 載っけておきますので、はい、ありがとうございます。ご登録いただければと思います。さあ、というわけで、実際に政治家、これはあれですよね、与野党関係なしに行ってらっしゃるんですよね。そうですね。はい、行かれて、まあ、どんな感じだったのかっていうのを、はい、ぜひ高家さんにお話しいただきたいと思うんですけどもね。はい、やっぱり、まあ、とにかく、もう、まあ、驚きがいっぱいありますね、やってみて。でも、いい驚きと悪い驚きとかいろいろあります。ただ、まあ、いい悪い置いといて、なんか最初にちょっと驚いたのがですね、なんか思ってたより、想像してたよりも、政治家事務所の人たちめちゃくちゃ忙しいんだなっていう。なるほど。こんなに忙しいとはちょっと想像してなかったですね。なかなかアポ取れなかったりとかですね。なんかもともとこの活動始めるときに、僕はふみん安全研究所の まあ、出てらっしゃいましたよね。はい、三橋 TV に。はい。で、なんか陳情しようってこう、松本さんも言われてましたけども、うん、それぞれ松本さんに相談したんですよ。はい。で、松本さんが言うには、ああ、もう政治家事務所なんてもう2、3日前に土曜日行きますって言ったらアポ取れるよみたいなことを言ってたんですよ。まあ、実際、松本さん福岡で陳情本人がやっていらっしゃいましたから、はい、だから福岡ではそうなんでしょうけども、うん、意外と首都圏そんなことないです。全然そんなことなかったです。結構前もってアポ取らないとなんですか？そうですね。で、しかもなんかこう、前もってこの日になんか、じゃあ行けますかって言って、で、じゃあちょっと返事折り返しますみたいなことになって、でも待てと暮らせと返答がないみたいなこともありますね。ひどいところだと、まあ、7月10日もですね、まあ、仲間がちょっとアポを取ってくれてたんですけども、はい、9日になっても返答がなくて、はあ、で、こっちから問い合わせて、あ、すいません、実は10日無理なんですよって言われるっていう。そんな感じなんですか？ひどいところだとそんな感じですね。まあ、そこはちょっとあくまでひどい例ですけども、はい、まあ、基本的にはやっぱり忙しくて、そんな簡単にアポ取れるわけじゃないんだなって驚きました。でも忙しくても時間取ってくださるところも多いんですか？あ、そうですね。逆に当日でも快く受けてくれるところもあったりはします。まだ、それは大阪でしたけどね。大阪の事務所で。それではですね、ぜひ斉藤さんに実際にこう陳情されて、政治家の反応、具体名をつけてですね、お話しいただきたいかなと思います。はい、いい例も悪い例も、ぜひとも真実を皆さんにお伝えいただきたいと思ってんですね。
実はですね、はい、政治家本人にお会いできたのは1件だけなんですよ、うん、どこで誰ですか。そこはですね、横浜の何区とか忘れたんですが、はい、青柳さんですね、青柳衆議院議員。自民党、立憲ですね。立憲民主党、はい。立憲民主党の青柳議員は、まあ、正直神対応でした。神対応でした、マジで。神対応で。正直、当日まで本人来るとも知らされてなかったんですよ。はい、だから行って驚きですし、で、なんかこう、まあなんか、まあ、視聴者の皆さんはまあ立憲嫌いな人多いでしょうけども、まあ、僕も別に立憲好きなわけじゃないんですけども、まあ、事実として、まあ、青柳先生は、まあ、なんかすごくもう、まあ、積極財政派ですし、はい、で、なんかすごくなんかオーラのある人に感じましたし、うん、なんか正義感があって、なんかすごく真剣に陳情を聞いてくれたなという感じがしました。どんな話されたんですか？まあ、こういった陳情書を使ってるんですけども、はいはいはい、まあ、青柳議員の場合は、まあ、この、もともと積極財政派でしたので、うん、まあ、単純に、まあ、これに賛同していただいて、で、立憲が、何でしたっけ、公約に、なんか掲げようとしている、あれなんだっけな。消費税減税。あ、そうです。消費税減税を、なんか掲げるか掲げないかって言ってること、頃だったので、いや、もう絶対にもうこれ公約に掲げさせますって断言してくれましたね、うん、力強く。あれ、日本の未来を作る勉強会のメンバーなのかしらね。まあ多分そうですよね。多分そうですね。そうですよね。はい。で、結構やっぱり立憲さんって藤井聡先生の勉強会とかよくやってるみたいですね。はい、うん、なので、青柳議員もすごく勉強されてる方でした。はい。で、まあ、青柳先生はそんな感じですごくなんか、ね、本人来ていただいていいご対応だったんですけども、あとはですね、やっぱり基本的に秘書さんなんですよね、対応してくれるのが。政策秘書っていうやつですか。そうですね。政策秘書、まあ、政策秘書も忙しかったら、もうなんか他の人でもいいからっていう感じでやってるんですけども、なかなかアポ取れないので。でも政策秘書さんって、陳情の申請とかあったら受けなくちゃいけないっていう義務がありましたよね、確か。あるんですか。うん、要は国民の声を受けなくちゃいけないじゃないですか。一般の秘書さんは別だけど、うん、だから陳情があった時は本人か政策秘書が受けなくちゃいけなかったはずだよ、確か。はい、でも例えばですよ、はい、まあ野田芳彦、船橋のね、船橋の野田芳彦だったり、あと片山さつきだったりですね、はい、アポ取れないんですよ。まあ忙しいっていうわけでしょ、あ、忙しいというよりもう土日は受けませんっていう、国民の声を聞きませんって感じなんだね。ですね。はい、もう土日は一切もう事務所開けてませんので。じゃあ平日は？あ、平日はですね、まあ、僕はちょっと平日動けないものですから、はい、まあ、仲間に動いてもらって、野田芳彦のところはちょっと平日行ってもらいました。あ、やっぱり行けたのね、行けたことは。はい、やっぱりなんか、まあ、野田芳彦氏のやっぱり秘書は相当なんか頑固らしいです。緊縮財政や、消費税増税した男ですからね。あ、はい、かたくなに緊縮の論を言われるんですか？そうですね、なんか、まあ、その人がどんな人かって、まあ、僕直接言ってないので分かんないですけれども、はい、聞いた話によると、なんかその政策秘書っていうのが相当その野田事務所の中で一番の古株みたいな感じ でそいつのその頑固さと緊縮の思想になんかずっと野田が影響を受けてるみたいな。あ、そういう方向なんだ。はい、超重要人物じゃないですか、はい、ある意味日本の運命変えちゃったやつじゃないですかって確かに、はい、やっぱり秘書の影響だったんだなっていう、うん、だからまあ逆に言うと、じゃあ秘書に陳情していくっていうのもやっぱり無意味ではないのかもしれないですね。まあ、後になってみないと分かんないからね、事前にこれが正しいなんての分かったら、まあ、本当にね、神様になりますからね、うん、やってみるしかないよ ですね。他どうですか？他ですね、ですね、いろいろ、まあ、ちょっと驚いたのがですね、あ、これ、まあ、先生にメールして、先生も三橋 TV で言ってましたけども、長島議員でしたっけ、はいはいはい、とか、そういうなんか、陳情言ってみると、昔は、この、緊縮財政派だったのに、うん、実は積極財政派に転向しましたよっていう議員も、実は結構いらっしゃるんですね。うん、あれは、あなたからのメールっていうよりも、ツイッター見てたんでしょう、長島さんの。堂々と表明してるんですよ、長島さん。元禁止家でしたけど間違ってましたと、はい、いや立派ですよね。どんな感じだったんですか、秘書さんとか。秘書さんですね、長島先生のところはご立派で、なんかもう事務所にもう誰でも入ってきてくださいみたいな、まさに政治家、ね、はい、で、まあ、一応そこ、まあ、一応アポ取って行ったんですけども、はい、その時はですね、8人ぐらいで行ったのかな、うん、あ、いいね、集団で行けって、そうです、そうです。で、まあ、行ったらですね、まあ、当然、まあ、応接間の
こうソファーだけじゃ足りないので、はい、そこはもうパイプ椅子とかいろいろ持ってきてくださって、でやっぱり真剣にこれ話聞いてくれましたね。でも基本的にはあれでしょ、まあ、これ見れば分かりますけど、私が作ったグラフ元にこれが事実です、はい、みたいな感じで財政破綻を否定していってるわけですよね。 はい、それのなんか反応とかどうな感じなんですか。やっぱり基本的になんかこう否定してくる人はいない、ね、それはそうだよ、ただ事実なんだねこれね。そうですね、はい、で、そうそう悪い驚きってところにつながるんですけど、はい、そうなんですよ。やっぱりなんかまあこの話に否定的な人はいないんですけど、うん、なんかどうもですね、なんかこう下心丸見えなこう議員事務所とかもあるんですね、はい、やっぱり何割か。どういうことですか。なんかこう話をしてこう否定はしないんだけども、例えばちょっと具体例言うと、名前出しちゃっていいですよじゃあその佐藤ゆかり事務所なんですけども、あ、はい、事務所に行くなりですね、なんかどこかの社長さんですかって聞かれるんですよ。どういうことだろうっていう、なんかもう陳情来るのはこう社長さんっていうなんか先入観があったのか、分かるわ、分かります、まあ、それかもしくはもうやっぱりそういうなんか社長さんみたいな、 なんか自分の表への影響力が大きい人の陳情なんかしか聞きたくないよみたいな本音がちょっとあるのかなとちょっと思っちゃったんですよね。でも聞いたんだ、うん、一応内容的には秘書だと思うけど、あ、そうですね、ね、あ、さっき言った当日聞いてくれたっていうのもそこなんですけども、はい、あ、ね、だからまあ当日聞いてくれたところはすごく良かったと思うんですけど、逆にあれだよね、多分佐藤ゆかりが典型かもしれないんだけど、陳情とかしてくるっていうのはそれなりの票を持っててこれまで政治活動をしていた人だけだみたいな先入観があるのかもしれないね。うん、はい、だから一般の市民がこう集まって、市民というか国民が集まっていくっていう発想がそもそもないんじゃない、誰もやってなかったかもしれない。向こうもびっくりなんですかね。そう、うん、どんな感じでした、びっくりしてました、え、一般人みたいな、下に見るみたいな。そうですね、驚いてたかな、なんかもしかしたら内心驚いてたかもしれないですね、うん、他いかがでしょうかね。でもう一つこうなんかこう悪い方の驚きを話しますと、うん、はい、あ、まあ、さっきの話とちょっと似てるんですけれども、やっぱりなんかこうレスポンス悪いところ多いなっていうような、うん、というのはまあ、三橋先生の、まあ、秘書さんもですね、まあ、一緒に、まあ、陳情行ったところもあるんですよ、うん、まあ、その方の地元の、はい、平の平正明ね、あ、そうです、正明、あ、のはつかないから、ね、平のちゃん、平正明ですね平家じゃねえんだよなんかずっと平の正明だと思って平正明ですね、平正明先生の、ところに行きまして、まあ、なんか、まあ、秘書さんが来てくれて喫茶店で、うん、その集団で陳情したんですけども、なんかまあ、でそこに今その秘書さんがガンガンですね、もう本当に僕ん家の周りの商店街の人たちめっちゃ困ってんだよみたいな、うん、ガンガン言ってくれて、なんで、え、なんで困ってんの、あ、そのやっぱこのコロナ禍で保証が取れないからっていう、 あ、うん、あ、じゃあ正しいこと言ってんじゃん、でなんかそれでもうなんかもう本人連れてこいって言ってたんですよ、うん、で、じゃあ秘書じゃなくてもう本人に会いたいんですねっていう感じで、あ、分かった、こっち側が周りの商店街困ってんだぞって言ったら向こうが本人に会いたいんですねって言ったってことですね、そうですね、あ、平正明の、平正明の秘書が言ったわけじゃないのね、あ、じゃあ平正明の秘書、あ、分かってんじゃねえか、じゃあで、あ、元々、うん、あ、元々電話のアポで、はい、もう実は本、できたら本人に会いたいって言ってあったんですよ、うん、で、まあ、それ秘書対応だったので、はい、後日でいいんでちゃんと、うん、本人に会わせてもらえますかって、で、なんか、で、また改めて連絡しますってことになったんですよ。けど、やっぱり待ってても連絡来ない。でも秘書は一応、窮状分かってたんだ。ああ、分かってた。平正明って、もういわゆるグローバリストの典型で、いわゆるその認識共同体の中にいる人間です。はい、佐藤ゆかりも片山さつきもそういう傾向あるんだけど。だからそれなのに秘書は一応、でも周りに、ね、大田区って、大田区って商店がいっぱいあって、はい、まあ、バタバタ死んでるんでしょうね、飲食店がっていう状況なんだろうね、多分。あの秘書さんはなんか結構国民の窮状分かってるってと結構多いですよね。あ、そうなんですか、はい、本人が分かってないケースがあるのかね、だからね。で、やっぱり分かれるのが、秘書さんもすごい分かってるから、こっちのこと本当に真剣に聞いてくれる人と、うん、で、いや、分かってるんだけど、この財政出動に、まあ、この陳情書の内容にそっくり、賛同できるかどうかは代議士本人に聞いてみないと分かりません、うん、みたいな、ちょっとなんか別に今逃げるじゃないですけども、はい、なんかあくまでこうこのうちの代議士もこれに賛同してますよとはちょっと明言できないっていう、うん、やっぱりところと分かれてきます、ね、はい、他にどうでしょう、あ、ちょっと、まあ、さっきの続きなんですけど、あ、ま、でそれでそれで、うん、後日ってなってまた連絡くださいねって言ってて連絡来ないんですよ、うん、で秘書さんブチ切れてましたね、
あ、うちの秘書さんがね。そうですね。ぶち切れてました。他はいかがでしょう。他でちょっとまあ悪い話ばっかりだと希望がないので、うん、いい話で、萩生田文科省大臣ですね。はいはいはい。これですね。この科学技術予算、はい、これも先生のグラフですけども、このやっぱり日本が科学技術予算を出してなくて科学力落ちてってますよって。はい、いうのはすごく危機感を持たれました。文科大臣だもんね、当たり前だよね、はい、でだいぶこれやっぱり日本のこの科学技術の予算は増やそうっていう、はい、やっぱり取り組んでくださってるみたいですね、うん、19年から多少増えたんですよ。うん、中国には全然かなわないですけどね、はい、で実はこうこれに関しては結構認識してらっしゃる秘書さん結構多いです。結構だからなんか陳情してる感じ、まあ、その財政全体はどうなるか分かんないですけど、はい、科学技術予算に関してはもっと増やせっていう圧力高まっていくんじゃないかなと思いますね。まあ、でも今のプライマリーバランス黒字化目標が続くと科学技術予算増やすから公共事業削ろうってなっちゃうね。社会保障削ろうってなっちゃうからね。大元の帳取れないとね、はい、うん、いかがでしょうこれ。まあ、もう半年ぐらいですか、始めてから。いやまだ4、5ヶ月、いろんな発見があったんじゃないかなと思いますけども、うん、うね、どうでしょう皆さんの士気の方は。あ、士気ですか、うん、士気はもうだんだん上がってきてる、ね、上がってくるんですね。はい、というわけでですね、三橋経済塾の、まあ、塾生中心に政治活動実際に陳情をやってらっしゃる斉藤樹さんたちをですね、まあ、ぜひ応援していただきたいなと、皆さんもぜひやっていただきたいなということで、この陳情書、はい、うちのホームページの方にアップしておきますので、そこからダウンロードできるようにしておきますね、はい、最後に何か一言ございますか。一言、まあ、ぜひですね、まあ、三橋 TV の視聴者さんみんなもう勇者として生まれてきたと思っておりますので、まあ、ぜひぜひもうこれをもう勇者の剣と思って、まあ、これでみんな勇者になってもう議員事務所行ってください。はい、というわけでございました。斉藤さん本日はありがとうございました。ありがとうございました。コロナショックによって世界中がパニックに陥ってしまいましたが、日本はこれからどうなっていくのか。重大な岐路に立たされている日本はこれから何をすればいいのか。そのようなことを解説した書籍が、三橋貴明の2021年第二次世界大恐慌と日本の危機です。こちらの書籍は書店では購入できません。こちらの QR コードまたは概要欄からお買い求めください。いつも三橋 TV をご覧いただきありがとうございます。ぜひ高評価とチャンネル登録もお願いいたします。そして概要欄にはさらなるお得な情報があるので、はい、そちらもぜひチェックしてみてくださいね。